お疲れ様です。今日はですね、こちらゴブバリアンの逆襲チャレンジやっていきたいと思いますね。はい、新チャレンジがなんか来てますので、これやっていこうかなと思います。で、クリアしたらこのなんかゴブリンのバブリアンスタンプ、なんかババアのゴブリン仮装なのか、なんか微妙なとこですけども、はい、こちら可愛らしいスタンプもらえるので、まあ、ぜひねやってみてくださいということで、で今回のチャレンジは使えるカードがめっちゃ限られてます。はい、基本的にスケルトンとゴブリン関係しか使えないので、もうこんだけですね。はい、なのでデッキが結構自分もだし相手も限られるかなと。攻めカードがもうバレバレ関係とオールブレイカードリル、バルーンスキラーぐらいしかないので、まあその辺全てに勝てるようにしたら、もうなんかテンプレのバレバレ枯渇みたいなのがね、はい、完成しましたんで、ぜひこちらのデッキ使ってみてくださいということで、やっていきましょうか。で、なんかね、他のデッキも作りたいなと思って、一応こちらね、バルーン型も作りました。はい、まあどっちも強いんですけど、まあ多分バレバレの方が使いやすいかなと思い、はい、今日はバレバレでねやっていきます。なんかどうしてもね、俺は枯渇だけが嫌いなんや、枯渇にね、もうマジ恨みがある人はぜひこっちのバルーンでね、はい、やってみてくださいということで、さあ行きましょう。まあ8勝なんでね、まあ、事故らなければいけるはずです。さあよろしく。で、今回のチャレンジ、スケキンがめっちゃ強いです。はい、っていうかもうスケキンに対しての対策カードがね、もうぶっちゃけないと思ってください。はい、なのでスケキンはめっちゃ強いです。スケキンに対しての有効なカードがギリボムタワーです。はい、ギリボムタワーかなと思ったので必須ボムタワーと、まあ、スケキンも入れとくかなと思います。はい、スケキンボムはマストで入れた方がいいですね。まあ、あと吹き矢スケブぐらいもその次ぐらいに結構マストかなと思うんで、まあ入れとくかな。はい、でなんか呪文は個人的に2個入れるとすごいいいかなと思いました。ファイブウッドとか、まあ、柳雪玉とか、まあ、最悪ウッド雪とかでもね、いいと思うんですけど、まあ、今回ほんと枯渇関係のカードが多いので、そう、呪文2枚入れとけばね、腐ることはないっすね。まあ、でも、入れすぎると、なんだろうね、カード回しにくくなったりとかもあるんで、さあ、まあ、普通にバレバレだと、デッキもね、安定して、事故とかもなくね、いけるんじゃないかなと思います。さあ、まああとは普通のゴリゴリテンプレなんでね、これその5がちょっと珍しいぐらいだけど、さあスケキンで回収して、まあスケバル飛ばしてっていう、マジでなんだろう、もうバルーンと枯渇、まあスケラはね、多分みんな吹き矢とかを入れてくるからほぼ確でないと思っていいですね。うん、まあいたらいたらラッキーなんで、吹き矢もスケブルもあるから、そうラッキーと思えばいいんで、本当になんだろうな、もうバレバレしとけば勝てるよねっていう。スケラは一回も見てないですね、今回のチャレンジやってますけど。そう、バレバレとマルーンだけかな。さあということで、パッパが勝ちたいので、もうキング狙っていこうかな。これぐらいは許容しても良さそう。で、まあバレバレ自体はね、なんだろうな、使ったことある人も多いとは思うんですけども、なんかもうほんとスケバレで攻めてバレルで攻めてみたいな、無限に攻めれるのがこのデッキの強みなんで。さあ、しかも吹き矢がねミリで残ってる、これ天才です。はい、さあでもどんどん攻めるんですけども、まあ相手もね、今回のチャレンジだとやっぱヤナムウッドとか、まあ当たり前に入ってるんで、なかなかね攻めが通らないかもしれないんですけど、攻めが通らないのはね相手も一緒なので、今回のネタはバルーンか。バルーンバレル。まあでもさすがに勝ちましたね。はい。で、バルーンだと、なんだろうな。自分がバルーンだと、なんだろう、ほんともう、スケキンバルーン組んで、まああと、ヤナム打つだけみたいな。そう、吹き矢にヤナム打って勝ちだし、まあ、スケドラにはね、ファイボか、まあ、矢雪で処理とか、まあ、下かビンで、結構やることはね、今回シンプルかなと思いますね。もうお互いダメージ取んない中で、まあ、ひたすら攻めまくる。はい。OK、5勝。あと3勝かな。まあ、ゴールドも、多少。まあ、めっちゃ多少ですけどね。このなんか仮想スタンプを、ゲットしに行きます。さあ、よろしく。おい。で、これ、ボムがめっちゃ優秀ですね。マジで、ボムがスケバレスケキン、なんだろうな、バルーン、すべて抑えれるんで、とりあえず入れてください。あとこの、この子にも優秀ですね。あ、待って、やばい。いや、めっちゃいいウッドした。さあ、大ピンチをね、切り抜けました、今。危なすぎる。
さあ、ドリルもありますね。あとは一応、キョスケもね、はい、デッキ選ぶ選択肢にはいるんですけど、キョスケはね、まあ入れてもいいと思うんですけど、結局スケルトン部隊とか縦線とかスケキンに対してあんま強くないっていう、そうメタカードがちょっと多めかなと思い、まあ抜きましたね。はい、まあ、みんなこんな感じにデッキになるっすね。でさ、柳雨使って、まあここでウッドとかも持ってるとね、なかなかダメージが刺さんないんですけども、さあ、まあ、柳雨も使ってるし、さあ最強スケブ、おい、いいんじゃない。まあ、チャレンジはね、ほんとなんか強いデッキさえ使えれば基本的に誰でもクリアできると思ってます。やばい、なんか見てはならぬものをね見てしまったような気もする。さあ、これ吹き矢5打ってもいいかもね。厄介っすね。いやー、殴れそうだな、スキキンが。さあ、で、しっかりソウルコールもやっていきましょうか。で、ヤナアメウッドなんで、今回。まあ、ヤナアメウッドですね。スケバレに対してのヤナアメ。あとは、吹き矢に対してのウッド。さあ、バレルも刺さるし、みたいな。まあ、どっかはどっ刺さるでしょう、みたいな。ボムとはちょっと低くなっちゃった。さあ、これに対しては、まあ、呪文が来るはず。さあ、ヤナアメ。もう削れないので、もう吹き矢とかで攻めていきますね。はい。マジでほんとこれですね。これを繰り返します。で、スケバレのラックダメージ狙って、まあ、攻めウッドでダメージを稼いだりもしていくか。これ一応ロケットの選択肢もあったんですけど、まあ、ロケだとスケドラ厄介だよなっていうので、よいしょ。さあ。あ、これ、スペル2個使いましたね、相手。吹き矢まで行っちゃおうぞ。いや、ナームウッド使ったんでね。しかもボムがない分、受けがちょっと苦しい相手。いいね。さあ、吹き矢が、ブーストするゲーミング。オッケー。なんかまあ、バレバレの強みは本当にね、相手の呪文が、ね、こんな感じで柳雨とかウッドとか2個あっても、通るとこなんで、さあ、ナイス。あと、ボムがいいっすね、ボムが。そう、ボムがスケバレ、ウォールブレイカー、ボムタワー、ん?ゴブドリか。はい、基本的に何でも守れますしね。ボムが最強なことに気づきましたよ。さあ、あと2勝。さあ、バレル飛ばして。もうチャレンジだとね、特になんか、説明することもない気がする、今回のチャレンジは。よいしょ。さあ、スケキン。こいつだけっすね。ガチで最強。スケキンに対しての優秀なカードがないので、よいしょ。さあ、縛いていこう。これはいいんじゃない?両方入りそうな。さあ、ヤナメ使った。で、これ、スケキンのね、スキルもあるんで、これいいっすよ。マジで、スケキンに対してのね、対処法がないんでね。バルキリーとか、そういうカードがないので。さあ、フリーズだ!今回の相手、すごい。スケラか?まあ、スケラかバルーンなのかな?ね、フリーズってことはちょっとレアですね。はい。まあ、でもフリーズあろうが別にスケラでもバルーンでも、マジボム吹きやファイボウッド、この辺あれば全部止めれるんでね。さあ、ボム置いて。うん、鉄壁です。でまあ、10個詰まるもあって、スケバル飛ばして、かな?はい。あ、その前に相手が攻めてくれたら、まあ、守るだけなんで。基本的になんかね、8コースとかでこう攻めてとかしてると事故るんでね。僕もよくしちゃうんですけど。よいしょ。さあ、スケキン。スケラが打っていきそうですけど。おー。さあ、バルーン来ましたね。で、ここに対しては、お、待って。ターゲットがスケキンに行ってる。やばい。ターゲットがあれ、橋渡ってんのかあれ。めっちゃ際どいラインじゃない?今の。もう渡ってないと思ってたな。わ、いて。めっちゃダメージ受けちゃった。さあ。まあ、これは、まあ、今、ボブタワーをね、ウォールブレイカーに使っちゃったのと、まあ、僕の目の問題ではある。いや、さっきの、渡ってなくないみたいな。さあ。まあまあまあ。ボムあればもう、おい。219はね、ファイボ圏内でもあるんでね。ファイボウッドかな。ファイボウッド圏内ですね。さあ、ウッドで縛いて、
まあ、ボムフが回るっすねこれ。さあ、まあ、ボムタワーにね最強に頑張ってもらいながら、ここで攻めの手を、ね、緩めてはいけません。いってらっしゃい。どっちかは入ります。はい、なんならどっちも入ります。スキルも使って、いやーこれがね結局ねバレバレの強みっすね。カウンターがイゲチ、ヤナメウッドザップとかあっても多分ねきついっすね相手これ。おいさ、ナイス。だから枯渇枠の場所で言うと、スケキンのスキルでしょ、吹き矢でしょ、ゴブリンバレルでしょ、スケバレでしょ、まあ、4枚か4枚あるので、あスケブマか、スケブ回して5箇所ね枯渇枠があるんで、まあ、そう考えるとやばいよねバレバレって。もう理論上強いですもんね。そう、相手がね枯渇に対応できるかどうか5枚ないといけないっていうんで、まあ、理論上マジで最強ですから枯渇は。さあ今回相手はボンバースケキン、まあボム、まあボム最強っすからね。わ、めっちゃ攻めてくるっすねこれ。まあまあこれちょっと吹き矢に反応できなかったの痛いんですけど、相手ウッド使ってきたっすね。さあバレルで攻めて、スケバレもいっちゃう。今回の相手はスケドラ、吹き矢、ボンバー、まあ吹き矢に対してウッド打って、ウッド打っちゃうか。スケドラにはファイボーで、スケキンにはまあスケキンかボムかとかでいいと思います。これ内側だな。よいしょ、このスケブも強えのよね、バレル完封できちゃうんでね。さあスケキン出してスキル貯めてもよかったですけど、まあいいや、俺のこのスタンプコレクションにねスタンプが増えてくれますね。さあ来ました、キョスケ。まあ、キョスケもね、別に、スケキンのスキルと、しっかり、なんだろうな。まあ、なんかしとけば、なんとかなります。はい。スケドラが来ると思ったけど。おー、キョスケミラーは、びっくりですね。さあ、攻めてあげよう。あれ、ぶっちゃけスケブとかでね、ボコせるんでね。まあまあ、ボムでいっか。さあめっちゃダメージ入ってんな。あ、これスケドラが悪さしそう。さあ後ろからスケキン貯めてく。吹き矢からので回しちゃうか。おい。さあでここにはまあヤナメかウッドかなんか来ますよね。ウッドしちゃおう。さあこのスケキンがね最強なんですけども、ボムがあります。はい、でスケブもあるので守れるよと。まあ守りすぎぐらいがねちょうどいい。しかもこれスケキンのスキルが溜まってるので、スケキンのスキルでキョスケをボコせると熱い。いやボンバーちょっかい出さなかったらこれでね処理できるんですよ。そうこうなるとキョスケがなんかもったいないってなっちゃうんですよね。よい。さあウッド使っても別に何でもあるんでね、まあボムっすね。もうスケキンにはボム最強です。でさスケブでも守れるし、美味しいですねこれ。さあ超フルカウントいきましょうか。ディディーン。いやマジで最強ですこのデッキが。すべて戦えます、すべて戦えるし、デッキパワーも高いんでね、はい、おすすめです。使ってみてください。なんか前回ちょっと褒められてね、ロスさんデッキめっちゃ強かったですって言われて、そう気持ちよくなったんで、あの今回はまたねチャレンジ動画撮りました。はい、まだなんか意見というかね、使ってみた感想とかあればね、はい、お願いします。ということで、よければチャンネル、高評価もね、お願いします。では、大塚ちゃんしゃん、またねー。